顔出す愉快な家族。収容された被爆者は2ヶ月間で延べ6000人に上りました。皆むしろのような布団の上に寝かされていたといいます。
大本営のもと宇品での調査を指揮したのは陸軍省医務局です。原爆投下からわずか2日後の8月8日、広島に調査団を派遣し、敵国アメリカが使った新型爆弾の調査に乗り出していました。調査の結果は一冊の報告書にまとめられました。タイトルは「原子爆弾による広島戦災医学的調査報告」。被爆した人がどのように亡くなっていくのか、放射線が体を蝕んでいく様子が詳細なデータとともに記録されています。調査を受けた被爆者の一人が生きていました。沖田博さん、89歳です。宇品の病院で生死の境をさまよいました。当時広島の舞台にいた沖田さんは爆心地からおよそ1キロの兵舎にいて被爆、突然体に異変が現れ宇品に運ばれてきました。病院に入っても治療はほとんど受けられず、毎日検査ばかりが続いたといいます。いつまで命があるかなを確かめるためだと思います。次々と死んでいくからね、こいつはいつまで生きるのかなという、それを確認するためだと思います。報告書には沖田さんの記録もありました。当時の危険な様子が克明に記されています。沖田さんの体温は40度近くまで上がった状態が続いていました。白血球の数は1300、通常の4分の1程度にまで下がっていました。家族の必死の看病で一命を取り留めた沖田さん、その後は回復の過程が調査の対象となりました。その時撮影された沖田さんの写真です。放射線の影響で抜けていた髪の毛は少しずつ生え始めていました。嫌がる沖田さんに構わず、さまざまな検査が2ヶ月間続けられたといいます。 お前モルモットじゃ言って言われたような気になりました。こっちを言いたいんだけど言えねえしね。僕自身の中でくそ思いながらあんまり態度には出せませんでしたからね。広島と長崎に相次いで投下された原子爆弾。車が動きます。ご注意ください。その年だけで合わせて20万人の被爆者たちが亡くなりました。原爆投下直後、軍部によって発
始められた調査は、終戦とともにその規模を一気に拡大します。国の大号令で全国の大学などから1300人を超す医師や科学者たちが集まりました。調査は巨大な国家プロジェクトとなったのです。